どうも、こんばんは、NM です。さあ今回は、新しいイベント人あらざる力の上級をやっていきたいと思います。初見ですね。説明読んだんですけど、ワンフロアしかないみたいで、もうそのフロアからボスみたいなんでね、非常に強いと聞いております。でスキル貯める暇がないんですけど、有利属性で攻撃した場合、スキルターンが短縮されるっていうことで、何属性ってこれランダムなのかどうか知らないんですけど、まあひなみは剣と A で、バラバラに入れてます。もしかしたら袋いらないな、いるのかな。かっこいいな、この SSR プラス欲しいですよね。ちょっとプレミアムガシャ回そうか迷ってるんですけど、うわもうなんかめんどくさそう。俺こういうのマジ苦手なんですよね。ちょっと待ってね。勝利条件、とりあえず黒岩を倒せばいいんだよね。体力 20% 以上の敵はクイーン家破損をしない。へえ、成功。対峙するものは、属性有利の攻撃を当てるためにスキルターンプラス1。なるほど、これって黒岩だけなのかな。そんなわけないよね。なるほどね。質か、有利だな。あーでも言うてそこまで硬くない。まあチャレクエみたいには硬くないか、さすがに。怖っ、何が来るんだろう。あ、反射、反射なのね。はいはいはい、ハクハク食いな、怖いよ。やめろ、おい出血で死ぬんじゃねこいつ。ひなみだからそんなビビることはないと思いつつ、だいぶ削られたな。どっちの方がいいんだろう。どっちの方がいいんだろう。こっち行っとくか。袋いらないかもなこれ。反射ダリマジ。こいつチャレクエでやられたことそのまま返してきてんじゃねえ、恨みで。壁役ではめてきそうなんだけど、怖っ。チャレクエの恨み持ってない黒岩さん。あそうか、ピヨってんだった。負けそうなんだけど。舐めてたな。これさ、黒岩をさあ、こっち篠の方か。きつくね。きつくね、うむじゃねえよ、きついわ。普通にきついわ。これならどうかな。待て、死ぬな。よし、全員入れ、全員入れ。いやこれあれだな、有利属性だな。これは有利属性固めるしかねえな。まあいけるんじゃないかな。結局ひなみさんのここかな。あ、待って、
黒岩のあれ見てなかったわ、属性なんだっけ。フクロウがいらなかったな。俺のプレイングもうんちなんだけどさ。これで壁開くいけるかな。あ、しくった、いけたわ。固定なのかな。黒岩が剣属性ならさっさと黒岩倒して終わりたいんだけど。いけ、あ、なんでだよ。まあ、結局はひなみサンドで安定でしょう。倒せるよねこれ。やめろマジで。ああ、死んだ。こいつをチャレクエでやってきたことマジそのまま返してきやがる。どんだけ恨み持ってんだ。さては負ける？危な。舐めてかかるとほんと痛い目見るわ。勝ててよかった。全然マップのギミック活用してないけどさ。よいしょ。危な、危なかった。生きていいのかな。まあ他のイベントも全部終わってるし、初心者のあれとね、ここだけ回ってればいいかなって感じですね。とりあえずあれだわ、篠原の雰囲気忘れたけど、あれと黒岩スペシャルと完成させて頑張って回りましょう。というわけでね、いやーヒヤヒヤした、久しぶりにヒヤヒヤしたクエストだったわ。というわけでお疲れ様でした。また次回実況でお会いしましょう。